こんにちは、寄せデザイナーの西山由紀恵です。今回は母の日が近いのでカーネーションの寄せ植えをご紹介します。またカーネーションは鉢植えですので、他の季節でも鉢植えのものを使って寄せする方法をご紹介したいと思います。それではまず花材です。はい、こちらカラーリーフからになるんですが、ラビウムスタイリングバリエガタと言います。でバリエガタというのは斑入りということなんですけれども、ラビウムというのは聞いたことある方も多いかと思いますけれども、こちらカラーリーフで一番前の方に使っていきたいと思います。上にも少し行くんですけれども、横に這う感じになります。はい、こちらはブラキカムマウブディライトと言います。よく出回っている品種でもあります。こちらはブッシュ型といって、横にも上にも膨らんで伸びる感じですね。はい、ガザニアですね。こちらは、最近大輪系が流行ってるんですが、裏側が、とても魅力的で宝石のようで綺麗ですよね。で草丈もありますので、カーネーションの隣に置いてちょっと、デザインをしてみたいと思います。で存在感のあるこのカーネーションですね、こちらを今日はメインにしていきたいと思います。半分お花が咲いていて半分咲いていないという感じで、後で楽しめるように選びました。次は、爽やか系ですね。デルフィニウムですね。こちらは、つぼみがいっぱいやっぱりついているものを選びました。で葉っぱが黄色いところもあるんですけれども、全体に、きちんと緑の葉っぱが茂っていれば、いい苗なので、黄色い葉っぱの方は後で取っていけば大丈夫です。また2株選んで草丈を変えて寄せ植え用に選びました。はい、次はこのラッパ咲きの白いお花なんですけれども、インカルビレアのシェロンホワイトですね。白いお花ですね。キク科のように、葉っぱがこう細かくて、すごいしっかりしている茎なんですけれども、こちらノーゼンカズラ科ですね。で、2種類、このインカルビレアではあるんですけれども、その宿根草の方になります。では軽石と培養土入れていきたいと思います。はい、まず軽石ですね。こちらは鉢底が見えなくなるぐらいまで入れていきます。で、こちらも夏、乾燥が結構あるので土をたっぷり入れたいので、あまり軽石を入れすぎないようにします。だいたい目安このぐらいですね。培養土を入れていきます。で培養土はたっぷり使うことが分かっているので、どっさりと入れても大丈夫です。で、容器の深さの3分の2ぐらい入れると、ちょっと多めに入れると仕上げが楽になります。それでは、植え込みをしていきたいと思います。はい、赤いカーネーションです。はい、でちょっとピンクも入っていて、シルバーリーフですね。葉っぱの方はシルバーリーフでアクセントにもなりますね。こちらをまず鉢を抜いていきます。で抜く時に根がこんなぎっちりなので抜けにくいんですけれども、はい、鉢を叩くと空気が入るのですっぽりと綺麗に抜けます。でまずは株元の掃除なんですが、少し苔が生えてる感じなんですけれども、根っこもぎっちりと入っていてとっても元気な株ですね。こちらを、根っこを崩すというか、土を落とす感じですね。でやっていきます。まずは株元の方を掃除していきます。枯れた葉っぱとか、ちょっと黄色い葉っぱでもね取った方が後々、通気性が良くなりますし、病害虫にも ならないので、取っていた方がいいですね。でまず底の方はもう根っこがぎっちりなので、叩いて、ちょっと根をほぐすと、根っこがほぐれやすくなって下の土が落ちやすくなります。はい、でいつもみたいに中心にちょっと指を入れるともう土が落ちやすくなってきますので、こんな感じでやっていきます。あとはポットのものと同じように、中心の方から土を落としていきます。で大事な根っこは、周りにありますので、周りの方はいじらないようにして、根っこがない中心の方から土だけ落としていって、徐々に、根っこを小さくしていきます。はい、こんな風に叩いたり、下から土をかき出したりして、少しずつ根っこを傷めないようにして、土をかき出していきます。はい、こんな感じですね。全体的にバランスよく土を落とすとふかふかになって、少し深さを浅くすることができるので、ウォータースペースも取りやすくなります。で今回カーネーションの方は通気性がやっぱりいい方がいいので端っこに植えていきます。
はい、でまずは低い方を前にするっていうことと、あと柄が決まっているコンテナの場合には低い方を柄のある方に向けていきます。他にも低い枝がある場合にはそちらを外側に向けてウォータースペースをしっかりとって植え込んでいきます。で一回横に弾いた土をカーネーションを支えるように戻していきます。はい、次は白とブルーの組み合わせですね。こちら交互に入れていきたいと思います。デルフィニウムの方なんですが、こちらさっきお話ししたように草丈を変えています。高い方後ろ、低い方を前にします。なので、先に高い方の後ろからやっていきたいと思います。はい、まずはポットから、苗を抜き取りますね。はい、で根の状態はこんな感じです。はい、で結構しっかり回ってるんですけれども、まずは株元を掃除して、ちょっと葉先が黄色くなっているのは先に取ってしまいます。で株元はちょっと擦る程度ですね。で下の方、こちら土なんですけれども、割とちょっと固まりやすい土で、根っこも一緒に落ちてしまう状態なんですね。なので、崩れやすいですね。で硬いんですけれども、ちょっと崩れやすい根っこなので、こんな感じで下の方だけまず1センチぐらい土を落とします。で落とした土なんですけれども、割と固まって落ちやすいので、脇の、根っこは、一緒にごっそりと切れて落ちてしまう状態になってしまうので、はい、こんな感じですね。なのであまり強く叩いて、落としてしまうと大事な根っこもごっそり落としてしまうので、少しずつ削りながら、落としていきたいと思います。はい、こんな感じですね。で、デルフィニウムは割と根っこをいじられるのが、苦手なので、こんな風に、少しずつ土を落とすことで、根っこをいじられるのが苦手な植物でも根っこを傷めずに土だけ落とすことができるようになります。なので、植物の性質で、土の落とし方を分けるのではなくて、土の性質で、土の落とし方を分けると根っこにも優しい落とし方ができるようになります。また植え込みの時に細いところに植えたいので、少し細長くしていきます。はい、ウォータースペースを、しっかりと取って植え込みました。でこれ以上、根を崩してしまうと大事な根っこも全て落ちてしまうので、こんな感じで植え込みました。はい、次は白いお花のインカルビレアを入れていきます。まずはお花のお掃除をします。ペチュニアと同じように節をつけて、ちょっと下の茎の部分から、取っていきます。はい、節のところに種を作ってしまって、そちらに栄養がいってしまうので、早めに取っていきます。はい、こちらもポットから取り出して、まず株元のお掃除をしていきます。はい、枯れ葉を取ったり肥料を取ったりしていきます。で、こちらは、割と、根っこがすごいぎっちり回ってますね。なので中にも土があまり入っていないんですけれども、野生の場合には、土がなくても根っこが柔らかくなれば植え込みやすくなりますので、こんな感じで根をほぐして、徐々に柔らかくしていきます。こんな感じで太い根っこも何本か、張っていて、すごく、ぎっちりした根っこになってます。で土はあんまりないんですけれども、根っこは割とほぐれているので植え込みやすくなってます。で、必要な分だけ、掘って、で周りに、少し支えるように土をまた戻して植え込んでいきます。ある程度、しっかり支えても大丈夫です。で次のデルフィニウムですね。こちらも、とてもいい株で青々した葉っぱがいっぱいあります。でこちらも、株元がすごく丈夫で、グラグラしていませんね。でまずは株元のこの掃除をしていきます。であと、根っこの崩し方は先ほどと同じような感じなんですけれども、根の張り方によって少し変わりますので、様子を見ながら、一個一個、根の崩し方はその根っこによってまた変えていくといいですね。はい、先ほどのデルフィニウムよりもかなり根は崩しやすかったですね。で、空いたところを、ちょうど隣の株とぶつかるところにして低い方を前にします。であとは低い方を前にして、ちょっとカチッとはまるところですね、空間が空いているところに入れていきます。そうすると無理にぶつかったりしてないので、群れの防止にもなります。次は背の低い、前の方ですね。で前側の方はガザニアを入れていきます。ガザニアと
ラミウムとブラキカムの3色を入れていきます。はい、ガザニアなんですけれども、ラベルがついていて、巨大輪って書いてありますね。今巨大輪ですね、大輪じゃないです。もっと大きい巨大輪、メガ大輪ってことですかね。はい、こちらも、大きいんですけれども、同じように、株元を掃除して根を柔らかくしていきます。こちらは下半分ぐらいが、根っこがぎっちり詰まっていて土が崩れにくくて、上半分が根っこがまだぎっちりと回っていないので、逆にこういう場合は上が崩れやすくて下が崩れにくいので、まずは下の根っこを柔らかく崩していって、下がごっそりと落ちないようにしていきます。はい、周りの根っこからほぐしていくと、一番底の中央の部分から指が入るようになりますので、指が入るようになったらそこから土をかき出します。であと叩いて側面の方からも少しずつ出して、必要な分だけ土を落としていきます。で全部落とさずに半分ぐらいは残していきます。こんな感じですね。で根っこは切らずにそのまま植え込むことができます。で、深さも調整できるようになりますので、ハンギングバスケットにもちょうどよくなります。で、全体の樹形で、欠けている部分が、ここの部分なので、欠けている部分をカーネーションの方に向けていきます。そうすると膨らんでいる方が自然に寄せ植えの鉢の外側に向きますので、寄せ植え全体もこんもりと仕上がります。はい、ブラキカムですね。紫で可愛い小花ですね。こちらも下っ端が黄色いところもありますけれども、これから夏に向けてこういう苗が増えてくると思うんですけれども、中心のところが黄色くなってなければ元気な苗なので、お掃除すれば大丈夫です。あと通気性も良くなりますので、寄せ植えの場合には特に黄色い葉っぱでなくても少し葉っぱをすいてあげるといいと思います。はい、次は根っこの方ですね。こちらがぎっちりと入ってますね。ブラキカムは成長性なので、ちょっと寒くても根がぎっちり、回りますので、これを揉みほぐしていきます。で、もうぎっちりの時には、全体的に均等にぐるぐる回しながら揉みほぐしていきます。はい、こんな感じで、真ん中からほつれてきますね。徐々に根っこ同士がほつれてきて、中の土も出やすくなってきます。はい、ブラキカムの根っこはこんな感じでふかふかになりました。でデルフィニウムなんですが、内側の方に少し入れてブラキカムを外に植えていきます。でブラキカムも張り出しているところを外側にして植え込んでいきます。でこの時に注意なんですけれども、根っこが、内側の苗の上に乗っからないように、ブラキカムがデルフィニウムの上に乗らないように、隣り合わせにちゃんとなるようにして、植え込むことが注意点ですね。はい、最後のラミウムになります。カラーリーフですね。こちら根がぎっちりで元気いっぱいです。はい、株元も黄色い葉っぱなどありますので、お掃除をしっかりとしていきます。で、ラミウムみたいな、苗の場合には、中心の方にも手が届きますので、しっかりと掃除ができるんですけれども、あまり深追いをしてしまうと、大事な枝を落としてしまうこともありますので、あまり奥まで手を入れて深追いをしないように気をつけましょう。はい、根っこの状態はこんな感じでぎっちりしています。ただ、土の質がとても良くてサラサラしているので、土が重くて根っこが一緒に引っ張られて、下に落ちてしまうというような、土の質ではないので、とてもサラサラしているので土は落としやすいです。で何回か振るだけでも根っこはこんなふかふかになりましたので、植え込みやすいサイズになりました。はい、では植え込む角度を確認していきます。上から見ると分かりやすいと思います。で、1箇所だけ長いのではなくて2箇所長い場合には左右に使っていきます。こんな感じですね。はい、前に垂らすのではなくて横に広げていきます。では株と株の間に培養土を入れて仕上げていきます。はい、あと培養土を上手に手早く簡単に入れられるようになるためには、これはプロの感覚になってしまうんですけれども、目で見るのではなくて指先の感覚で培養土を入れられるようになると、とても早く、上手に入れられるようになります。
もちろん、私のように手袋をしていても大丈夫です。手袋をしながら感覚をつかめるようになりますので、手袋をして作業をしていても大丈夫です。また、このように、手の感覚を鋭くすると、他の部分でも器用になったりしますので、よかったらやってみてください。はい、鉢をぐるっと一周回して、すべての苗と苗の間に培養土を入れることができました。で、忘れがちな中央の部分にもしっかりと培養土を入れて出来上がりになります。はい、では飾ってみたいと思います。はい、また今回はテーマカラーを決めずにいろんな花色を使って寄せ植えしてみました。また、他の、夏のお花で寄せ植えする場合にはカーネーションの部分を2株使ってジニアに変えたり、あとインカルビレアとデルフィニウムをサルビアに変えたりして楽しんでいただければと思います。ご視聴ありがとうございました。